たどけない顔からは想像もつかない繊細な演技をする鈴鹿ひろしさん。川口春奈さんや目黒蓮さんと共演したサイレントでは、二人に引けを取らない演技力で、視聴者の心を奪いました、アンダーバー。そんな鈴鹿ひろしさんの、父親の職業、父親の画像、母親、兄弟、実家はどこ、年収、プロフィールと経歴、についてまとめましたので、ぜひご覧ください。キャレットキャレット。コンテンツ、ヒデ、ワン鈴鹿ひろしの父親の職業は整備士なのか。イ鈴鹿ひろしの父親の画像。三鈴鹿ひろしの母親。四鈴鹿ひろしの兄弟。五鈴鹿ひろしの実家はどこ。六鈴鹿ひろしの年収。七鈴鹿ひろしのプロフィールと経歴。八鈴鹿ひろしの父親の職業は整備士。母親と兄弟構成と実家住所を調査。まとめ。鈴鹿ひろしの父親の職業は整備士なのか。鈴鹿ひろしさんの父親の職業は整備士でした。鈴鹿ひろしさんが過去に父が車がすごく好きで整備士として働いていた。と話していました。親子揃って車が好きなんだそうですよ。キャレットキャレット。鈴鹿ひろしの父親の画像。鈴鹿ひろしさんの父親は一般の方のため、写真は公表されていません。フルカスタムするぐらい車が好きなので少しやんちゃ系の見た目なのかもしれませんね。鈴鹿ひろしの母親、鈴鹿ひろしさんの母親も一般人のため、写真などはありませんでした。しかし鈴鹿ひろしさんは母親にと公言していますので、鈴鹿ひろしさんの母親は可愛らしい雰囲気の顔立ちなのでしょう。アスタリスクキャレットキャレットアスタリスク。心配事やネガティブになった時など、鈴鹿ひろしさんは母親に相談するとのこと。すると鈴鹿ひろしさんの母親は決まって、なんとかなると返してくれるのだとか。この言葉を聞くとすっきりし、悩み事のほとんどが解決してしまう鈴鹿ひろしさん。鈴鹿ひろしさんのおっとりした性格は、母親のこの言葉の影響が大きいのかもしれませんね。鈴鹿ひろしの兄弟、引用元、https://familystructure.jp/鈴鹿oujisharp-index_id4。鈴鹿ひろしさんには、2歳年上の兄がいます。歳が近いため、子供の頃はよく喧嘩をしていました。ちなみに、鈴鹿ひろしさんの眉には傷跡があるのをご存知でしょうか？アンダーバー。この傷は、兄弟喧嘩中に追いかける兄から逃げようとして、セーブルの角に顔をぶつけてできた傷跡です。喧嘩ばかりしていた鈴鹿ひろしさんと兄ですが、今ではよく連絡を取り合うほど仲が良い兄弟なんだとか。男同士、仕事の相談もしてそうですね。アスタリスク草バックコート。鈴鹿ひろしの実家はどこ？鈴鹿ひろしさんの実家は、岡山県岡山市にあります。実家の裏には山があり、虫やカエルの鳴き声が響き渡っていました。そんな自然の中で育った鈴鹿ひろしさんなので、都会の建物や人の多さに疲れることがあるとのこと。そういう時は、家族や友達に電話して気を落ち着かせていたそうですよ、アンダーバー。鈴鹿ひろしの年収、鈴鹿ひろしさんの2024年の年収は、約8000万円と推測します。ドラマ1は100万円、映画1本300万円と考えると、ドラマ計2作品、2200万円、映画1本、300万円。合計2500万円です。また鈴鹿ひろしさんは CM にも出演しており、2024年の出演本数は7本もありました。その合計出演料は2000万円 ×7 本で1億4000万円。さらに番宣などでもバラエティ番組にも出演していましたので、2000万円から2500万円ほどあると思います。その他にも、インスタグラムの収益やモデルとしての活動もありますので、水上約2億円の年収です。その中から事務所の取り分を引くと、8000万円が鈴鹿ひろしさんの手元に残る計算になります。
これからまだまだ出演作が増え、また活躍の幅も広がってきますので、まだまだ鈴鹿博士さんの年収は増えることでしょう。アスタリスク草バックコート。鈴鹿博士のプロフィールと経歴、名前、鈴鹿博士、生年月日、2000年1月11日、出身、岡山県岡山市、身長、178センチ、職業、俳優、モデル、趣味、音楽鑑賞、映画鑑賞、ピアノ。高校2年生の時、鈴鹿博士さんが通学していた岡山県立西大寺高校で、映画、先生好きになってもいいですか、が撮影されました。そのロケにエキストラとして参加した鈴鹿博士さん。その際、主演の広瀬すずさんに、スタイルが良くて目立つ子がいるとマネジャーを通してスカウトされたのです。2018年4月に大学進学と同時に上京し、事務所にも所属しました。その年の秋、ファッション誌、メンズノンノの専属モデルオーディションでグランプリを獲得。2019年からは俳優としての活動も始め、ミツバチと遠雷で映画初出演を果たしたのです。この映画で、第44回報知映画賞、第41回横浜映画祭、第74回毎日映画コンクール、第93回キネマ旬報ベスト10、第43回日本アカデミー賞、などの様々な賞を受賞し、演技力が評価されました。さらに、2022年に出演した連続ドラマ、サイレントでは社会現象を引き起こし、鈴鹿博士さんの名前が一気に知れ渡りました。その後は、数多くのドラマや映画に出演し、人気俳優の仲間入りをしたのです。合わせて読みたい、水上講師の改名理由は、本名と現在の所属事務所や仕事干された件を調査。鈴鹿博士の父親の職業は整備士、母親と兄弟構成と実家住所を調査、まとめ、今回は、鈴鹿博士さんの家族の情報について紹介しました。父親の影響で車が好きな鈴鹿博士さん、家族仲はとても良く、鈴鹿博士さんのことを応援していることがわかりますね。これからも鈴鹿博士さんの活躍に注目です。また何か新しい情報が分かり次第お知らせしていきますね。最後までお付き合いいただき